こんにちは。海進整骨院の加藤正樹です。今回は顔のむくみを解消する方法をご紹介したいと思います。まず方法としまして、まず息を深く吸ってください。で、吸った時にこの顔のパーツをぐっと中心に寄せるようにぐっとくちゃくちゃにしてください。で、くちゃくちゃにしたらこの鼻と口からシューッと吐き切るように息を吐き切ってください。で、吐き切った状態で次はパッと顔の筋肉を外へ開くようにして、この時に目とか口とかの力は脱力するように行ってください。で、パーッと吐き切った状態で一息ふーっと顔と肩の力を抜いていってください。この抜いた時に目を閉じるように、これで1セットです。これだいたい10秒で1セットやってもらって、それだいたい2セットですね。やってもらうと朝起きた時とかに顔がむくんでたりしても顔であったり頭がすっきりしますので、まあ、顔がむくんできたなっていう人は一度試してほしいなと思います。ではまたお会いしましょう。さよなら。